オラニハユエです。今日はね、タコボ行こう。今日はタコボ行こう。タコボって名前変だよね、そもそも。これが9号線のね、ダプチャオっていう、ウツ、うん、この駅。この駅に9号線で来て、そこからもう歩いてもうすぐ正面にある。なんかどのさ、サイトとかパンフレット書いても、とりあえずタコボって書いてんじゃん。ティエンズファンって言うんだけど。もうだから行ったらいいと思う。な、行こう。速攻着いた。タコボ2号も。ほんと1分ぐらいの距離。もう遠い面。遠い面行ったりだけ。中こんな感じね。とりあえず入りゃいいや。要するにお土産とかがいっぱいあって、飯屋とかバーとかカフェとかもいっぱい。あ、センス屋168、180ってことは3000円ぐらいかな。あ、ちなみに最高だしね。最高だ。うん、これが一番高いらしい。これがどうしたんだ。1200バーえー、2万円ぐらい。美しい。天天卖掉这个。天天卖不可能的。但肯定会卖的。好的。谢谢谢谢。これはちょっといいね。まあ日本もあるんだろうけどさ。お土産屋が多いね。你好。シルクかな。綺麗やな。これが160とか70だから3000いかないぐらいかな。この2つが500元ぐらい。499。对，还有这样的是369的。369。あ、这个也好看。对，这好看，非常漂亮。これがシルクで。え、手作りの。うん、手作業、手作りの、シルクのスカーフ。で、これはカシミヤの。どっちも1699。然后这么大哟。哦，这个好大。很漂亮。对。冬天很好呀。冬天很好，这个是超薄型的。嗯，啊，超薄型的。嗯，是的。谢谢。まあ買っていけよっておばちゃん言われたけど、男の子だからいらないよって言っちゃった。いや俺も本当わかんないんだけどさ、ただの服やなんて別にいらなくねって思わない。わざわざここで買わんわって。シルクとかだったらまだいいよ、わかるけどさ。でも文句言いに来たわけじゃないんだよ。俺プロモーションしてるんだよね、上海という素敵な街をね、してるんだよ。延々こんな感じで続いてるね。これすごい。これ何？リュウ。オラ。あ、唐辛子屋さん、スパイス屋さん。四川料理とかでは欠かせない系だね。シウスで引いて。すげえ、ほんと。別に、チキシシもどうしたの？あ、ここだよね、これ。これ鍋で熱入れたら出汁になるやつ。で、要加水吗？要，直接加水煮。これとお水やったら出汁が出てくると美味しい。こんな感じ。これがそう。四川の辛い火鍋。ここ。じゃ、可以尝一尝吗？可以的。あ、谢谢。食べさせてくれるって幸せ。このお姉ちゃんが何かを作ってくれる。辣的，辣的，我要辣的啊！辛辣的。牛肉可以吃吗？啊，可以吃的。好的。手のひらサイズのおにぎり作ってくれた。牛肉のエキスが入った辛いやつ食ってみよう。どうやって食うんだってね、感じで。まあ食うか。どうです。結構辛い。俺辛いの食えるけど結構辛い。美味しい。しかも美味しい。ここの店本当おすすめかもしれない。辛いの好きにはおすすめ。これかな、うまかった。枚数損益4つ買ったら5個、4つ買ったら5個、1個くれる。ここの店よかった。谢谢。汗かいた。辛かった。俺辛いのいける口だけど、中国人みんな食えるわけないからね。中国人でも辛いのダメです、いっぱいいるから。まだやっぱり日本人は比較的弱いっちゃ弱い。今更だけど建物はやっぱりいい感じだよね。一回俺も住んでみたいな、この手の。すげえ、これ見て、これやばい。あったかいココナッツミルク絶対いらねえんだけど。冬天はあったかい、まあ、冷たいのもあるって言ってたけど。別にバカにするわけじゃないんだけどさ、パチモンっぽい日本食多いんだよ、やっぱり中国。台湾にもあったけどさ、やっぱり見たら分かれちゃうね。ちょっとマシなエリアになってきた。
you're Japanese, right? Yes. I don't trust you guys. No, we have a Western. Oh, 日本語もある。鍋、ちゃんこっぽいやつ、すき焼き。And steak. Yeah. That's good. Set. Yeah, good price. Steak set. Your English is so good. Where are you from in Japan? Maybe you don't know, it's a small like, city named Ehime Prefecture. You don't know it, right? No one knows it. I know. I can give you my WeChat. Do you have WeChat? Yeah, sure. Yeah, got it. Elvin. Yeah. Or you can call me Yuya. That's a very simple name. Yuya. Yuya. Yeah. Already? No? Yeah, I added. One more. You live here in Shanghai? Yeah. How long have you been here? 9 years. 9 years? If I go to your place. Really? 9 is so long. Yeah. Have you been to Japan before? No. No? We can make business there. Sure, okay. Sure. I will arrange everything for you. Yeah. Yep. ハンバーグ、ステーキ、もういっぱいあるわ。とりあえず、寿司もある。もうとりあえず、このお兄さんいい人だから来て。Can we shoot together? Yeah, sure. This is Elvin. Hi. Yeah, he's coming to Japan. Okay. Yeah, so invite me. Yeah, I will. Yeah. Alright, thank you. Yeah. Bye. Bye. ちょっと今の格好ついたんじゃないの？ゆやちゃん。さっきエルビンっていうフィリピン人はサルサとか教えてる先生で日本で仕事のチャンスがあればなと言ってて、あ、なんか出ちゃった感じ？出ちゃったっけ？とりあえずこっち行ってみようか。ポイントはココナッツミルクがいっぱい売ってる。ダウンタウンでは全然ココナッツオイル、あ、ココナッツミルク売ってないんだけどね。バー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 、あ、ちょっと癖のある感じのエリアになってきた。嬉しい。なんかええ感じ、ええ感じや。豆腐や。超豆腐もある。超豆腐、台湾の時食べたこともあるけど、くせえよな。まあ別に味実際はそんなにまずくないんだけどさ、くせえよ。まあ、ただ揚げてるタイプの超豆腐はまだいい。で、煮てるやつは最悪、もう食えねえ。そのフェイエってところはすごい有名な中国の靴のブランド。だんだんすごい人気になってきてるところ。あ、これジャオダオね。ジャオダオって言ったらいいファン。こんな感じ、スニーカーで有名な。もう3000円ぐらい安い値段で、まあ、こんなデザインで人気だよ今。外国人もお土産によく買ってるやつ。この辺りちょっと俺あんまり明るい色好きじゃねえんだけど、この辺りは別にいい感じだね。3000円ちょうどぐらい。今話題このフェイウェイは上海のブランドだし、中国ってよりも上海のブランド。ここ見て面白い。上海タワーとか、まあ、上海の高いビルたちの、これ綺麗な。うん。上海の超高層ビルたちでした。まあこんな感じかな。せっかく旅行で上海来たら一回は、足運んでもええんかなと思う。やっぱり建物自体とか雰囲気が全然市内とは違うから、いい思い出にはなると思う。もう出てきちゃったからね。まあこんなもんです。ということで、次、予園行こうか。予園も人いっぱいおるかもな。